ええねん。もうそんなさ、焚き火に動画上げてんのヒロシがいるよ。いいよ別に俺披露しちゃうけど。なんかの猫みたいないてんやんか。どこに？ここら辺にピピピピピピピって猫歩いててんやんか。ああ。だから食べ物危険やなと思って。あ、そうやな。上とかに置いといても持ってさ、カチャーンって落としたりするやん。うん。ご飯とかそのままやったら。寝る前に片付けなあかんな。今回長い1分ぐらいの動画になんで。今の喋ったやつ入んのちゃんと。別に声だけやからええんちゃう。違う違う、やめて。なんで？次から静かにするから静かにしたやつやったって。はい。そんなん私やったら見たないわ。はい。猫がいてさとか。